ちは、こんばんは。梅チャンネルの梅です。今日もよろしくお願いします。今からコンビニへ行きます。おばちゃんおばちゃんはしゃあないな。おばちゃんやねんから。今日は5月10日、5月10日火曜日です。なんかもうだいぶ止まってる感じするわ。昨日は安いコンピラグから帰ってから寝ました。お昼食べて夕方まで寝てました。どこかな、3分って書いてあったけど、あ、つい忘れてる、また。何のかって感じだな。今日はしましやな。昨日はだいぶ痛かったです。やっぱりセブンね、もう帰りまでのご飯を買いたいねんけど、私はパンですね。惣菜パンと菓子パンとサラダ、この3つですね。今日の夜から昼も食べてないね。夜から早かった。よいしょ。じゃあちょっと止めますね。はい、めっちゃ買い物しました。ちょっとアイスを買ったんで公園まで行って食べようかなと。この辺にあるはずなんやけど、今日は髪の毛もセットしてないし帽子で隠れるからね。どこにいるの？
アイスが溶けちゃう。これみんな桜ですよね。咲いてた時綺麗やったやろな。もうちょっとちっちゃい公園みたいやけど、仏法寺公園、ちっちゃい公園やな。校内は禁煙です。ち これです。これいちごだけなんで私でも食べれるんで、高いけどね、たまに食べるのが美味しい。いただきます。冷たい。こんなちっちゃい公園でも近くにあったらいいよね。ブランコ2つとめっちゃちっちゃい滑り台が1個。靴投げとかしたな。小学校の帰りに
公園があったんで、そこでよく遊んでましたね。ああ、冷たい。昨日勝手に切れてたから、うっかり撮影防止が入りになってたんで消してんけど、消えへんかな。これも桜やね。でっかい。明日の昼ご飯はこれかな。ちょっと食べ過ぎやね。旅行すると。タガが外れるというか。あ、タバコ吸うてはる。あ、猫、猫ちゃん、にゃんにゃん。にゃんにゃん、にゃんにゃん。すいません、気持ち悪くて。にゃんにゃん。にゃんにゃん。あ、柵の外に出ちゃった。コンビニに1リットルのコーヒー牛乳のパックがなかったんで、500ミリリットルを大量に買いました。なんでないんや。旅行の時だけ解禁です。家では控えるようにします。あの普通のアイス、コーヒー自分で作ったアイスを飲んでます。低脂肪乳で。あ、またちょっとタバコ吸ってる。そんなやつ私も吸いたくなるやん。おじさん二人とおばさん一人、ちっちゃい公園で集まっていて、にゃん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 。あ、耳切れてる。地域猫なんよね。
あれ、火星仕事だけすんのかな。ワクチンとかも打つんかな。わ、ここまでタバコの匂いって匂うね。10メートルぐらい離れてるんだけど、部屋には一応空気清浄機がついてますね。加湿式のやつで。あ、おっちゃん2本目に入ったで。食べましたー。これ持って帰らないかんね。袋ゴミが飛んでた。ニャーニャーがそばに来た。ニャーニャー、ニャーニャー、映ってる？かわいい。うちの猫は元気かな。きっと元気にしてるでしょ。あと明日一日あんねんけど、何しようかな。今日もこれで帰って。なんやろ。私は何しに来たんや。刺身になり行けたらあれやってんけど、ちょっと無理そうやから、行くとこなくなってもうて。八坂神社も行ったしな、平安神宮も行ったしな、あれ京都御所も行ったし、あと行ってないのって何やろうな。いっぱいあるね。清水寺とか二条城とか神鴨神社。喉にアイスクリームは甘さがツンツン来る。まああんまり神社は私あんまり興味がないんやけど、今のところもうね、コンピラ宮と近所の神社行けてたらいいかなって感じで。
なんでコンピラグーって言うんやろね。コンピラさん？あ、引っかかってる。よいしょ。カーに噛まれたみたい。かい足が短い靴下し履いてきたから。もう明日は部屋でじっとしてようかな。 YouTube でも見て。よいしょ。ちっちゃい滑り台。2歳用って感じだな。緑の多いのいいよね。うちの周り緑なんか全然あらへんしな。もう足立て鶴見緑地も用意かんし。あ、今日もちょっとこれ荷物重たいから帰り痛なりそう。ちょっとだけやけど5分ぐらいやけど。そうっすね。私階段好きじゃないですか。大概ね、階段好きな人って稲川淳二さんを通ってきてるんですよね。私でも稲川さんはそんなに好きじゃないんだよね。なんか何言ってるかわからん時もあるし、なんか脅かすやん音で。あれ嫌やね。だから稲川淳二さんは苦手ですね、私。BB 五郎さんの方がいいかも。昨日七不思議のゲストで出てはったね。今日はメガネかけてます。もう横コンタクトするのめんどくさくて。今メガネなしでもいいんやけど、めちゃ曇る。このマスク曇るわ。なんかガーシーチャンネルでも見ようか。なんやねんってあれな思うけど。昨日も僕の歌を久しぶりに見ましたね。スバルのあれの大画面を見に心斎橋ちゃうな、道頓堀、引っ掛け橋の上からちょうど見えるところで撮りに行きましたわ。スバルって歌詞をはっきり歌うよね。よう聞き取れるのよね、歌詞は。そんなに口開けんでもっていうぐらい口開けて歌ってるけど。ねえ。今回は1曲だけギターしてたね。今回デバブ会やけど。他はもうハーモニカだけ。2000年してましたね。横山くんもギター頑張ってんのかね。
トランペットもあるしね、大変やね。ギター2人いなくなったから横山くんなりにこう頑張ろうって思ってるんかな。41歳おめでとうございますもう41歳やって、横山くんびっくりするよな。春からは、春からちゃうな、秋からか、連続テレビ小説出演おめでとう。東大阪が舞台ですよ。知ってるとことか出てくるかな。ほんまに町工場いっぱいのところで住んでた時もあるし、今はそんなないね。ちょっといたらあるけど、うちの父もやってたんで町工場そこはもう工場がいっぱいで、もう24時間やってるところとかもあって、結構うるさい油の匂い、独特な油の匂いと、なんていうのかね、なんか独特な匂いがしてました。石切から引っ越してきて、和歌山に帰ってきて、私生まれは和歌山なんで和歌山で8年過ごして、じゃあ7年過ごして、で石切に行って6年過ごして、また和歌山帰ってきて、その時すっごい空気がね、なんかはっきり言って汚い空気が悪いなあって思いました。石切のこの綺麗な空気と全然ちゃうなあと思いました。本当にあれを、あそこの家はほんまに町工場に挟まれて、あと横はうどん屋、喫茶店、中華屋ってあって、ゴキブリがすごかったですね。もう家の中もどこにでもおるし、ちっちゃいのとかもいっぱいおるし、もうあそこは嫌やったですね。横から覗かれるし前に位置があって、でうちの家があってっていう、なんかなんとかっていうんですね、ああいう土地、畑みたいな土地ってこういうんだけど、その前に住んでたガキがなんかうちのベランダに入ってきて覗いてたという一回姉と喋ってて、え、誰かおれへんって言うて、え、嘘ってガラッて開けたらおって、すぐすまに窓あるからそこに逃げていって、うわっと思ってて、ある日はね、足帰ってきて、足のベッドがベランダに沿って置いてあったんでね、寝てたんですよ。でふって目覚めたら人がおってびっくりし、寝顔を覗かれてたというなんか屋根とかにも登って見てたな、間から覗き怖い怖い。まあ分かるよ、私みたいな若くて綺麗な女がおったら覗きたくなるのもうっそぴょーんや、下手者好きやねよいしょ、そろそろ帰りますか。帰るはちょっと撮影やめて帰りますね。はい、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。
もしよかったらコメントとか入れてください。スバルファンの人、関ジャニファンの人、お願いします。それではさようなら。